皆さんこんにちは。僕たちはエイピースのオニキです。よろしくお願いします。はい、皆さん、僕たちオニキスは3つのグループの中で皆さんと一等地になれるようなステージを作るのを一番大事にしているグループです。僕たちオニキスは個性が強いのがチャミングポイントです。短期記録もあります。必ず楽しいステージを作りますので、皆さん遊びに来てください。遊ぼうぜオニキス。皆さんこんにちは、オニキスのトワニ입니다。そうですね、今日僕の衣装コンセプトは少しロックが大好きな男の子みたいに顔を頭を髪の毛を上げて、衣装のポイントは少し下に下がってますよね。僕の趣味は皆さんご存知のように君の姿を撮らせてよ、写真撮ることが大好きです。じゃあではくじ引きトーク時間がやってまいりました。じゃあトゥファンさん、ここ中でいろんな質問がいっぱい入っていますので、聞いてください。聞きました。ああ、そっかそっか。何ですか？この人にごめんなさい。謝りたい人って僕は個人的にサモさんですね。舞台上で、サモさんも日本語がもう上手くなったんですけれども、舞台上でうまく自分が分かってる日本語の言葉でもうまく喋れません。ですからいつも僕が意地悪なことをしてますけど、サモさんも日本語上手です。歌とかダンスとか踊りとかいつも教えてくれてますので、皆さんサモさんのことをいっぱい愛してください。サモさん一生懸命やってますよ。そうです。僕もあります。僕もサモさん。いつも舞台上で白い豚というニックネームですね。言われてますよね。言われていますので、それがサモさんごめんね。謝ります。すいませんでした。これからも続きますので期待してください。もちろん。謝りたかった人はサモさんでした。バイバイ。バイバイ、ありがとうございます。こんにちは、エイピースオニキスのサモです。僕はセクシーなとですね。僕のパッションポイントは白いタンクトップですよ。誰か来ると思って、待って。くじ引きトーク。くじ引きトークの時間がやってまいりました。そうですね、くじを引いてください。質問はよく鏡を見ている人。よく鏡を見ている人。それは当たり前ですね。スニョックですよ、オニキスの。スニョックは自身の顔になんか勇気がいっぱいあるから。自分の顔に自分の顔に勇気がありますので、あるからちょっと気分が良くないけど、なんかいつも隣で鏡を見てますよね。羨ましいですよ。じゃあよく鏡を見ている人はスニョック。ありがとうございました。バイバイ、ありがとうございます。皆さんこんにちは、エイピースオニキスのスニョックと申します。じゃあ今日のファッションポイントはヒョウが食べた羊ですね。ヒョウ柄もあるし暖かい羊もあるから全然寒くないです。今日のファッションポイントでした。くじ引きトーク。じゃあ今日の止めて並べてください。選んでください。じゃあこれだ。フィールが来ました。エイピースのおしゃれパンチはという質問ですね。じゃあスニョックですけど、正直ファンちゃんは僕と考えていますか？スニョックが一番21人の中で一番おしゃれだと思うけど、これは当たり前ですけど、最近はチノンさんがチノおしゃれ番長はもちろんエイピスの中では僕もいますけど、チノンさんと最近本当に
服に気に入ったので、気に入っているので、はい、ジノムさんとスンファンさんが最近危ないですね。はい、やばいです。じゃあ今日の質問の答えはスニョクですね。スニョクです。もちろん。はい、ここはスニョク。はい。ねえ。皆さんはじめまして、エイピスオニキスのテオです。エイピスでオニキスで一番兄貴です。じゃあ今日のファッションポイントはなんかヴィンテージスタイルに来ました。もうヴィンテージスタイルですけどね、なんかファッションポイントはこれシュートみたいなジャケットですよね。じゃあここの最近の趣味は自転車を乗るところですよね。もうスヤンさんと一緒にもう運動が大好きなメンバーと運動をしていますが、皆さん体を鍛えしてください。口引きトーク。口引きとねですよね。はいですよね。ねはい、じゃあ決めてください。はい、わかりました。全部じゃなくて、はい、じゃあこっちですよね。ですよね。こっちはエイピスの中でですよね。じゃあイタズラコア、一番イタズラコア。あなたじゃないですか。じゃあ僕以外には僕の考えはチャンホさんと思いますが、チャンホさんは毎日笑顔していますと、なんかもうイタズラ超大好きな人です。尾形なので、僕も尾形ですけどね、尾形はイタズラ超大好きな人ですよね。はい、僕の考えは僕の考えはあなたですよ。僕の考えはチャンさんだと思います。1番。僕は2番。いやー、2番です。D 番。1番。D 番。1番だよ。ありがとうございます。はい、皆さんこんにちは。エイピスオニキスのコニです。はい、今日僕のファッションポイントは、日本の冬は寒いので、はい、アジアンのファッションですね。くじ引きトーク。選びますか？はい、選んでください。何が？はい、この人にごめんなさいというですね。僕はホヨンさんに、はい、僕？はい、言ってみて。冬ですけど、僕が一口じゃなくて、ホヨンさんの靴下をたくさん盗んで、最近ないでしょ、靴下。今入ってねえよ。はい、そんなことが、はい、本当にごめんなさいですね。なかったらここに言ったら僕があげます。僕のじゃん。そうですね、もちろんですね。はい、家でお話しましょう。はい。アンニョン。皆さんこんにちは。エイピスのオニキスベオンです。今日のファッションポイントは会社員みたいなダンディスタイルです。口引きトーク。じゃあ決めてくださいよ。シャワーを一番長くするとですね、はい僕の考えは最近は山本さんがはいシャワーを本当に長くしますか。します。あなたは何分ぐらいかかりますか。僕は正直15分ぐらい。15分。あなたも長いよ。でも山本さんは一人で3分人の時間を一人で使うから他のメンバーが不便ですか。これから早くシャワーをしてください。アンニョン。バイバイ。皆さんはじめまして。エイピスオニキスのホヨンです。はい、僕の今日のファッションポイントは優しい大学生みたいな感じで着てみました。そして僕の趣味は、バスケットボールです。くじ引きトークの時間がやってまいりました。そうですね、中からくじを引いてください。いろんな質問が書いてます。
エイピスのメンバー一人誰かエイピスメンバー絵を描いてくだ誰かさい。一人の絵をちょっとひらがなで描いてくださいよ。はい、漢字そうですね、はい、絵を描いてください。そしたらそしたら隣のトパンさんを描いてみます。僕ですか。嬉しいね。可愛く描いてください。可愛いんじゃないでしょ君が。可愛いでしょ。今日の髪ですね。はい。今日髪すごいじゃん。もうかっこよくなれたので。そんなにやらなくてもかっこいいよ。ありがとうございます。褒められた今。トパンさんにやって。オッケーオッケーオッケー。Do はい、終わりました。3、2、1、じゃじゃん。なんです似てますか？横で。はい。同じでしょ。は似てますか？い。バイバイ。バイバイ、もう終わったよ。バイバイ。あげる。それでは問題です。アソボージェは誰の決め台詞ですか？ヒントを聞いてみましょう。最初、小山さんから遊ぼでいいか。遊ぼうやりますか。初めてでしょ。はい。でもやってみます。はいラセンジ行きましょう。遊ぼうぜー。兄貴はい、違い何ます。か違います。僕もでこっちもできるよ。できる。そういうことな感じで。遊ぼうぜ兄貴なんか足りない、なんか足りない。はそしたら、上手ですよ。い。僕、44丁。着。あ、ボージェ。どうしよう。どうしよう。遊ぼうぜって明るく感じじゃないですか。あ明るくて、すごく元気がいっぱい入ってる意味だと思います。遊ぼうぜボージェ。じゃないです。じゃないですよね。次は、次、僕、そうなの。遊ぼうぜ兄貴。いいね、これいいね、これいいね。今いいね、今いいね。遊ぼうぜがあります。次々次僕も。はいですね。ちょっと、次最後に。あ、テオさんができると思います。遊ぼうぜ。わかったよ。怒っちゃダメですよ。じゃあそれでは質問ですね。僕、スニョクが実家で飼っている犬は何匹でしょうという質問ですね。じゃあ1番3匹、2番7匹、3番13匹ですね。どれでしょう？一匹じゃなかったんですか？ 1匹じゃないですね。3匹でも多すぎますよ。そうですね。ヒントはオニキスより多かったですか？もうすいませんが、そしたら3番しかないです。ですね。